アメリカ合衆国ハワイ州への訪問は今度が3度目でしたが、これは私にとって初めてのリゾート体験でもありました。すなわち現地にまともに宿泊をしてのんびりして帰ってくるという体験です。ホノルルは暖かく穏やかで、そして皆さんに優しくしてもらえた場所でした。優しくしてくださった皆さん、本当にありがとうございました。そして本日は2019年の7月の7日、これは現地時間です。今ホテルを出発するところ。ここはアメリカの中でも代表的な有名なホテル、トランプホテルワイキキ。アメリカトランプ大統領の、お子さんがやっていたホテルだったかと思います。ここのスイートルームに泊めさせてもらいました。そしておばちゃん運転手に空港まで送ってもらいます。空港までは20分30分ぐらいだったかと思います。料金はチップ込みで5、60ドルだったかと思います。なんだって今回乗るのはファーストクラスですから、それに比べれば大したことない金額です。だから細かい金額はあまり覚えてはいないのです。今ホノルルダニエル系井上空港に到着。搭乗手続きは誰にとっても必要です。ビジネスクラス、エコノミークラスの行列は結構並んでました。ファーストクラスはどうかな。見てみるとファーストクラスもまあ並んでいました。ダイヤモンド会員が多いからです。いただいた搭乗券にはゴールドレーンと押してありました。これを使えば保安検査を速やかに抜けることができます。エコノミークラスの保安検査の列見たら、今まで見た中で一番混んで、もうすごい行列。あれを抜けるには1時間ぐらいかかるんじゃないかな。おそらく乗る飛行機が大型2階建てでお客さんが一度に集中するからだと思われます。その大きな飛行機を探します。東京行きで一番大きなものです。エアバス A380 フライングホノと呼ばれるもので、亀があしらってあります。手前の鶴は JAL です。鶴と亀の縁起のいい組み合わせ。ファーストクラス専用のラウンジ、 ANA スイートラウンジでは静かで穏やかな時間が流れます。食べ物は食べ放題ですが、私はお茶漬けと、それからこんなマグロのちっちゃな小鉢、それだけをもらってきました。そしてマグロを混ぜて、マグロお茶漬けを作って食べたわけですが、これが美味しかったですね。もうどうせマグロ取り放題なんだから、もっと大量にマグロバンバン入れてやればよかったなと思ったんですが、ついファーストクラスの気品の高さにビビって1個だけでやめてしまったやつ。もっともらってくればって。他にもいろんな料理がありましたが、お腹があんまり減っていなかったので、飛行機の中でいろいろ食べようと思って、この時には控えめにしております。奥では何やら掃除をしております。世の中には気づいてはいけないということもあるのです。このラウンジの中で過去私のファーストクラスの動画に寄せられたコメントを全て確認し直しました。それによると、ラウンジの食事よりも機内食の方が豪華だから、そっちにお腹の容量を割くべきだし、また海外から来る場合は和食を選択するのではなく洋食を選んだ方が美味しい思いができるとのことです。出発の30分前、お客さんが飛行機に案内され始めました。ファーストクラスのお客さんが一番最初になります。大きな大きな飛行機ですから、案内が始まるのも早いのです。ここで皆さんに旅を楽しくするコツを一つお伝えしておこうと思います。それは旅の一番の楽しみをなるべく終わりの方に持ってくるということです。最後までずっとワクワクした感じで旅を続けることができます。今回私はそれに見事に成功したと思っています。飛行機の中に入り込むとすぐに、本日はご搭乗誠にありがとうございます、さあお席へどうぞ、バスケ案内されて流れるようにスリットが取り出され、どうぞこちらを入ってください。あまりにもスムーズな案内で動画や写真を撮る時間は全くありませんでした。こちらが全日空のファーストクラスの座席。必要なものは枠にある簡単な物入れに入れることができます。飛行機には頭上に物入れがありますが、2階建て飛行機の2階席は自分のすぐ枠の物入れがあるのです。素晴らしい2階建て飛行機に乗って、これから東京成田空港まで帰ります。特に素晴らしいのは、まず座席をまだちゃんとご覧に入れてませんけれども、その前にトイレのご紹介をします。トイレの鍵を閉めると常に明かりがつきます。これは本当に素晴らしいトイレです。広い、そしてこんなところに座れるようなこんな立派なものまであって、私はトイレが大好きなんですけども、これは何ですかね、多分なんかクリームみたいなやつが、もうなんだかわからない、なんだかよくわからないようなものがいっぱいある。多分ファーストクラスにいつも乗るような人だったらわかるんでしょう。洗面台が濡れているとどうもマナー違反になるらしいので、いつも自分の生活でこんなことをすることは全くないのですが、ある程度洗面台をこのように拭いておくことにしました。次のお客さんのためです。上等なものに乗ると自分の心まで上等になってきます。なるほど、こういうものにたまには乗っておくってことがいいのかもしれないですね。お帰りなさいませ。ご搭乗ありがとうございます。何かお飲み物を持ちましょう。あ、そうですね、じゃあお水いただけますか。ファーストクラスの美味しい水です。その左側に置いてあるのは大学の教科書で、明日までにやらなければいけない宿題がまだ残っています。キャビンアテンダントの方はお迎えとばかりにいろいろ声をかけてくださいます。ホノルルはご満喫なさいましたか。いかがですか。そうですね、ワイキキビーチで仕事したんですけど、それがすごい新鮮な気分でした。ホノルルでお仕事ですか。いやいや、それがね、面白くてよかったんですよ。なんつうことはありません。本当はハワイで仕事したんじゃなくて、大学の宿題をやってたんですけども、ファーストクラスの中でなんか宿題とか言うと格好がつかないと思ったので、つい目を張って反射的に仕事と嘘をついてしまったので、ともかく大学の宿題はここで急いでやってこなせました。ちょうど私のポケットから以前にもらった機内販売の商品券が出てきました。ちょうどよかった。
帰りの飛行機、せっかくの国際線ですから何か機内販売で買って帰りたいと思います。2階建て飛行機用の立派な搭乗橋が外されました。そしていよいよ出発です。ドキドキましてありがとうございます。この飛行機は ANA とスターラインズパートナーのコードシェア便でございます。今日はこのフライングホルで皆様を成田までご案内いたします。機長は井上、チーフパーサーは大津でございます。客室には20名の乗務員がおります。実に国際線に乗っているという感じがします。のんびり顔のカメが機内の安全に対する案内をしてくれます。ようやく宿題が終わり、ファーストクラスを何の心配もなく楽しむことができるようになりました。これを片付けておくか置かないかで、ファーストクラスの楽しさが多分倍は違うと思います。綺麗な海も、手元に宿題が残っていては、ああまだ明日までの宿題が終わっていない、そういう状態で眺めなければいけません。もう何の心配もなくなりました。手前の暗い青から奥の鮮やかな水色に変わりました。シートベルトは、緩みのないようしっかりお締めください。左前方にダイヤモンドヘッドとホノルルの大都会ビル群が見えます。基本的にホノルルから帰る時の飛行機は進行方向左側の座席を指定しておくと幸せになります。そしてまた全日空のフライングホノルには前方の景色を見ることのできるカメラが搭載されましたので、前の景色と左側の景色とそれぞれ見比べながらエンジンの音を聞いて楽しい思いを作ったホノルルを離れます。普通は旅の終わりに行った先を離れるというのはちょっと寂しい名残惜しいことですが、今回は全くそういうことは思いません。なぜならファーストクラスに乗るからです。ファーストクラスに乗るというのは楽しみなことです。その楽しみを今から体験することができる、これが旅の最後に面白いことを撮っておくことの一番の利点だと思います。帰りの移動手段が一番の楽しみになるっていうのはそうそうはないと思いますけれど、これができたら旅行は面白いですよ。昨日、一昨日はあの辺り大きなビルが並ぶところをうろうろしていました。ワイキキビーチ、砂浜で適当に写真を撮りました。適当に写真を撮るだけで綺麗に写るなんて本当に立派な場所だと思います。ただ心残りは、前回真珠湾に行った時、時間の関係で戦艦アリゾナを見ることができませんでしたので、やっぱり日本軍が沈めたアメリカ軍の戦艦、それが記念館になってるっていうんならもう一回ちゃんと行って見ておけばよかったなと、帰りの飛行機でこの美しいホノルルの海を見て思いました。次に行った時は必ず見に行くことになるでしょう。こちらはダイヤモンドヘッド。視聴者の方に、せっかくハワイに行ったのにダイヤモンドヘッドにも行かないで、買い物もしないで、お前宿題だけやって何しにハワイに行ったんだと怒られました。大変申し訳ございません。しかし私は大変充実したハワイ旅行を経験したと自信を持って今飛行機に乗っていることは確かです。2つのエンジンがこの飛行機を強く押し上げます。ただいまから座席のリクライニングとテーブルがご使用になれますと言われた瞬間、私はリクライニングのボタンに手をかけて、電動リクライニングの座席、ファーストクラスの広い椅子をフルフラットに変えました。私がファーストクラスに乗るとき一番楽しみにしているのが、このベッドをフルフラットに変えることです。やっぱりゴロゴロするのってとても快適だと思うんですが、皆さんはどう思いますか？家でもね、私いつもゴロゴロしています。暇さえあれば、場所さえあればゴロゴロするのが大好きです。当然空の上でもゴロゴロします。ゴロゴロするためにファーストクラスを利用していると言っても過言ではないし、実際ほとんどの人はそうなんじゃないでしょうか。どんな高級な料理や高級なお酒よりも、まず空の上で自分の空間を手に入れること、好きなことができる空間を手に入れることにファーストクラスの価値があります。だってメニューが配られました。これは飲み物のメニューです。まあ、食べ物のメニューもあるんですけど、こちらですね、ビバレッジと書いてありまして、中にまあいろんな聞いたことのないお酒の名前が並んでいるわけです。私はお酒などもうめったに口にしないのですが、もうそれこそ仕事以外ではまずお酒など飲むことはないのですが、ここにシャンパーニュクルックグランドキュベと書いてありまして、すごいね、高級なお酒がファーストクラスでは出てくるらしい。私は今回のファーストクラスのフライトを人生最後のものにするかもしれないと乗る前から思っていましたので、ならばファーストクラスのサービスを全て味わってからそれを決めようと思い、1986年、全日空がファーストクラス、すなわち国際線の運航を始めた年からずっと提供が続けられているというクリュックというシャンパンを勧められるがままに注文しました。すごい金額がするらしいですけどね。ファーストクラスの乗客が使い放題である Wi-Fi を活用して楽天市場を開き、これはいくらぐらいするのかな、2万円ほどするそうです。
飲み物一杯200円、200円じゃない、間違えました、ね、2万円ですよ。ちょっと信じられん。 750ml で2万円ですか。このクリュックというお酒はどうも調べてみると、私あのシャンパンで唯一知ってるのはドンペリニオンってやつだったんですけど、あれ並みに高級なやつで、ドンペリニオンよりもシャンパンの2はこっちの方を好むという場合もある。シャンパンの中のシャンパンと言われるものだそうです。キャバクラでの平均価格は5万から8万と書いてありました。注文したクリュックが届きました。自分で見てもなんだか不思議な光景です。だから笑ってしまいます。撮っているビデオカメラの画面を見て笑っているのです。こんなバカバカしい光景ありますか。さっきまで大学の宿題やってたんですけどね、なんでここでこんな変な座席に座ってわけわからんことやってんだ。自分で見てニヤニヤしてしまいます。キャビンアテンダントの方がライトをつけてくださいました。これはお食事が綺麗に見えるようにするためのライトらしいですけども、注文したクリュックの小脇に置いてあります左側のこちらはキャビアでございます。キャビアっていうとちっちゃい時になんか1回だけ親が食べさせてくれたことがあるんですけど、それ以来だな、15年ぶりぐらい。当然どんな味かは分かりません。未知の食べ物と未知の飲み物の組み合わせを今から楽しむということになります。市場で食べようと思わないですもんね、こういうところで出てこなきゃ。あーこいつがキャビアか、なんかチョウザメの卵らしいですけど、だからだっていくらになんかちょっと味が違うようなもんなんだろうと思いますが、しかし値段はもう段違いでして、これで5000円とか1万円とか下手するとするんじゃないかなというぐらい出てきているんだそうです。他にも様々おつまみがあります。まずはクリュックに挑戦。うん、生まれて初めてのシャンパン、いい匂いですね。味はね正直よく分かりませんでした。ちょっとピリ辛っていう感じ。ああこれがシャンパンかってくらい。はい、続いてキャビアです。あらテイク2。はい、こちらのはキャビアでございます。キャビアとそれからカニのほぐし身が混ぜられておりましたが、おいしい。これいけるな、いいなあ。あどんどん食べたくなります。キャビアってのはおいしいですね。どんどん食べちゃう。2杯目、一粒も落としたくないですね。おいしいキャビア食べるところを見てください。いやこれおいしそうでしょ。おいしい。でこれをまた爽やかなシャンパンでジュジュッとこう飲みながらですね、口の中を都度リセットし、またキャビアを食べるというのが多分正しい食べ方だと思います。美味しんぼではなんかあの漫画がね あったんでそれをあのいろいろと見たんですけども、ウォッカでキャビアを食べるのがなんかいいとかなんとかそういう話でしたね。これ今食べたやつはねなんだか分かりませんでしたけど、生ハムを巻いて中身は果物のようでしたよ。未知の食べ物ばっかり食べます。なんか知らないけどね、ファーストクラスに乗ると自分が一体何を食べてるのかよく分からない。一応説明は受けるんですけど、説明を聞いても全く何なのか分からないんですよね。聞いたことない単語ばっかり飛び交います。まあ、ともかくうまければいいやと思い、カニとキャビア、あどんどんキャビア持ってきてくださいよ、そんな風に言いたくもなりますが、多分一人に対して、これぐらいの量と決まっているはずです。ところでシャンパンとはそもそも何なのかと飲んでみて気になりました。そんな種類の酒があるのかな。フランスのシャンパーニュ地方特産のスパークリングワインであると書いてありました。要するにこうシュワシュワするワインで、フランスのまあ一部地域で作ってるやつだからシャンパーニュ。なるほどね、本当はシャンパーニュと呼んでほしいそうです。これを発明したというか作り始めたのがドンペリニオンという人だと。はあ、ははあ、なるほど、まあ、要するにワインを私は飲んでるってことになるんですね。全然わかりませんでした。ワインならね前にちょっと甘いやつ飲んだことありますよ。真っ青の空に透かして黄色いシャンパンから泡が立ち上るこの美しさといったらありません。ただこの美しさに気づいたのがちょっと後だったので、これはちょっと少ないなと思いましてね、後ほど全日空の方におかわりをお願いすることにしました。さてこちら、これは蜂の巣です。蜂の巣のタルトって書いてあったかな。蜂蜜、うぅはい、テイク2です。こちらは蜂蜜がかかった蜂の巣のタルトでございます。もうちょっと切ったりとかして食べりゃよかったんですけど、一口で食べるものなのかなと思って無理やり口に運んでしまいました。口の中が蜂の巣などでいっぱい、柔らかいおせんべいみたいな感触でしたね。それからこちら塩コショウやらマーマレードじゃないや、オリーブオイルなど届いておりますが、これはまあパンですね。パンにあんだけいろいろかけるか、随分豪勢な感じですが、手前に届きましたのはホタテ、それからウニなどがこのように盛り付けられたこういうもの、なんだかは忘れました。なんという料理を食べてるのか、やっぱりねファーストクラスから乗るとね全くわからない。これはもう上級席に乗れば必ずと言っていいほどそうなりますね。ともかくナイフとフォークを持って頑張って食べます。これはまあサラダというか前菜というか、まあそういうやつだろうな。上から串刺しにして取り上げますと、裏に何かくっついてくるものがあります。こちらはねトリュフでございます。三大珍味の中の一つ、さっきもねキャビアが出てきましたけど、
トリュフも私ちっちゃい時に1回だけ親に食べさせてもらったことがありましたけど、今回改めて食べまして、あ、これガソリンスタンドみたいな味がすんな。ガソリンスタンドの匂い結構好きな人いるんじゃないかと思うんですけどね、あれが好きな人はトリュフも好きだと思います。やっぱ珍味なんでね、あのそれがあの珍しい味ってことで間違いない。それからこちらはホタテですけども、やっぱホタテはもう安定の美味しさですね。よく知った美味しさと知らぬ美味しさを間に潤滑油リュックを挟んでいただきます。続いてサラダが登場しました。このサラダだけだとちょっと味が少し足りないかなと思って、何か別のものと一緒に食べたいと思ったんですが、キャビア軍団の方に言えば何でも持ってきてくれたと思いますけど、ここで映像のおかずを導入することにしました。また足の血行が滞ると深部静脈血栓症や肺塞栓症、いわゆるエコノミークラス症候群にもかかりやすくなるので注意が必要です。エコノミークラスの方に向けた体操のビデオが用意されておりまして、これはファーストクラスの画面でも見ることができます。全く自分におそらく縁のないであろう映像をファーストクラスの座席にかけながら見るというのはちょっと気分の良くなることです。性格が悪すぎるでしょうか。手元に置いてありますが、今度はコーンスープ、この見た目は普通のコーンスープですけど、これねめちゃくちゃ美味しかったですね。なぜデニーズとかはこのレベルのコーンスープが出せないと思いましたが、それは簡単に考えれば安いからです。空の上でも高いお金を払えば美味しいものは出てきます。しかしせっかくファーストクラス用のとびきり大きな画面がついているんですから、もっと心が荒れるような映像を見ようと考えを改めることにしました。私が選んだ映画は2016年に公開され、当時日本で大変人気を博した、まあ、皆さんもご存知だと思います君の名はという映画です。公開された時、私は大学1年生の夏休みに入っていた頃だったんですが、もう当時お金があまりにもなさすぎてすごく苦労していたのをよく覚えています。たった3年前のことです。この映画は過去5年間で私が見た唯一の映画だったんですが、まあ、当時家庭教師のアルバイトをお金のためにしてまして、でその時に受け持たせてもらった生徒から、先生これ面白いから絶対見に行ってほしいですと約束をすることになり、彼がいい点を取ったので、じゃあ約束で私も映画を見に行くということになったんですが、まあ、一人で見に行ったんですけど、当時のね自分を思い返すようでしたよ。この映画を見たら、映画を見ると毎日お腹を空かして食べ物のことばっかり考えていた、その頃が蘇ってきました。一方で今手前に並んでいるものはもう高級なお酒、次にまたシャンパンをおかわりしました。これはテタンジェというやつで、クリュックほど高いお酒ではなかったけれど、でもこれもすごい値段ですよね。お酒1本で1万飛んで260円とあります。これを真っ青に透き通った空に透かします。透き通った空の前でシャンパンも美しく透き通っています。そして3年前劇場でその映画を見た時の私の心も今よりは少し透き通っていたような気がしました。私はこの異国の空の上で見た映画を通じて3年前の自分の姿を見ることができました。今私の目の前のテーブルの上には食べなくても困らないような高級料理や味もわからない高級なお酒が並んでいます。一方で画面の向こうの自分は吉野家の牛丼を指をくわえて見ていました。旅の終わりに自分の少し前の姿をたまたま映し見ることができ、私は今回のファーストクラスの登場が正解だったと思い心から満足しました。そしてもう十分だと思いました。ファーストクラスに乗るのはこれで最後にします。ファーストクラスに搭乗することへの感動は回数を重ねるごとにどんどん薄らいでいきます。初めては誰でも一度きりです。二度目の感動は絶対に初めて上回りません。でもそれはファーストクラスのせいではありません。そもそもこれは椅子なのですから、感動するために作られているはずもありません。ファーストクラスに普段乗ってる人たちは別に感動するためにファーストクラスを利用してるのではなく、ただお金があるから乗ってるに過ぎないでしょう。そしてファーストクラスのサービスは日常的にファーストクラスを利用するようないちいち感動しない人に向けて設計されていると考えるのが順当です。私は残念ながら日常的にファーストクラスを利用できるほどお金を持っているわけではありません。そしてそのつもりもあまりないし、そうなる自信もありません。だからもう私にとってはファーストクラスは必要なくなりました。感動を得るにはたくさん乗りすぎましたし、普段使いするほどのお金を持っているわけでもないからです。キャビンアテンダントさんに話しかけられたので、私が今回たったの37万円でファーストクラスに乗っているということを伝えました。彼女はとても驚いて一言、ファーストクラスがそんなに安くていいんですか。私も所詮安いからファーストクラスに乗っているという程度の客です。もしも自分が常連になれるほどとんでもなく金を余らせることになったら宣言撤回をするかもしれません。でもきっとそうなることはないでしょう。これまでファーストクラスには大変お世話になりました。さて寝る支度もすっかりしてきました。
今は一応外真っ昼間なんですけれども、ホノルルと東京の間には約6時間の時差がありますから、帰りの飛行機の中でもある程度寝ておいた方がいいのです。ファーストクラスといっても寝るときにシートベルトはします。ただすぐ寝ようと思ったんですが、ちょっと忘れていたことがありました。まず外がマイナス50度ほどで少々寒いので、このように上着を着て、またさらにマスクをつけます。これは何かの感染対策というわけではなくて、飛行機の中が乾燥するから喉を痛めないようにするためです。ファーストクラスでは必ず配ってもらいます。おそらくビジネスでももらえると思います。ビジネスクラスでも特に不足を感じたことは今まで一度もありません。大きなベッドの上で最後の昼寝をします。有効さんと言いたいところですが、だいたい2時間ほど経ちました。全日空のキャビンアテンダントさんからはおはようございますと挨拶をされました。多分時差があるからここで朝を迎えたということにしておくのがいいんだろうと思うので、キャビンアテンダントさんもまたここで気の利いた声をかけてくれるわけです。よくよく考えてみれば、自分が起きたら挨拶をしてくれる、そんなサービスはビジネスでもエコノミーでもありません。こういったところがファースト特有なのです。ではお目覚めに何かいかがでしょうか。最後のジュースですかね、パイナップルジュースを持ってきてもらいました。時計を見るともう東京に到着するまであと1時間10分しか残っていません。なんだか急に名残惜しくなってきました。そしてじゃああとわずかな時間だけ最後に何か名残にサービスを受けよう、そんな気持ちになりました。死刑囚が最後死刑執行の直前にお菓子を食べたくなる気分とちょっと似ているかもしれません。持ってきてもらったのはお茶漬けです。今回のハワイ旅行では実に4回もお茶漬けを食べました。お茶漬けほど美味しいものはなかなかないということに今回の旅行で気づかされました。最後のお茶漬けはタイ茶漬けです。タイが上に乗っかっています。美味しいだし汁、こんなものが空の上で出せるのに地上ではなかなかこんなに美味しいものを食べる機会がありません。不思議なことです。それからもう一つ脇に添えてあるのはヨーグルトです。たっぷり乗った生のタイの上に様々な薬味が添えられていて、そこにだし汁をかけるとちょっとだけ火で炙ったかのように色が変わり、しかし中は生のままという本当に美味しいお茶漬けです。このような最高に美味しい食べ物の場合、物によるでしょうけれども、わさびが添えられるならばそこにあるわさびは必ず入れた方がいいと思っています。私は辛い食べ物は苦手ですけれど、本当に美味しい食べ物に添えられているわさびはやはり偽物のわさびではなく本物の美味しいわさびだからです。これをいただいている間、キャビンアテンダントの方がまたおいでになりました。最初実は乗った時に機内販売の注文を取られていたんですが、じゃあこれとこれをお願いします。私があらかじめ注文していたものはこの全日空フライングフォヌの象徴、ウミガメのぬいぐるみでした。ラニーという名前がついているそうです。じゃあすいません、亀を2つお願いします。はい、亀が2匹でございます。そう言って持ってきていただきました。お支払いの時、全日空カードを使って支払うつもりでしたが、ついうっかり JAL グローバルクラブカードを提出するという大失態を犯しました。この緊急に対し、全日空のキャビンアテンダントさんは美しい笑顔で、いつも日経のご利用ありがとうございます。皆様、シートベルトは緩みのないようしっかりお締めください。最後にシートベルト着用サインが点灯しました。これをもってファーストクラスの中でもサービスは終了しました。受けられるサービスを全て漏らすことなく受けることができました。最後に簡単な片付けをしました。手元にあるこれは化粧品などが入ったポーチというのかな、入れ物ですけれども、アメニティのセット。ファーストクラスでもらえるアメニティを使ったことは私はほとんどありませんが、しかし記念に持ち帰ることにしています。私の上におもちゃ箱みたいなものがありますので、その中にこういったものは全てコレクションされます。いつかファーストクラスに乗ることが本当にできなくなった時、昔のことを懐かしむしかない時の思い出としてこういったものは全て保存しているのです。そういったことがあるのかどうか分かりませんが、もしそうなったらば、自分は昔確かにファーストクラスに乗ってこの太平洋を何度も何度も飛行機に乗っていたんだ、そういうことを思い返すのにきっと役に立つでしょう。あと残りの距離は成田まで42キロ、元気なおじさんならマラソンのノリで走ってしまうところです。飛行機は今どんどん高度を落としています。あとはもう成田空港に着陸するだけです。この雲の下にはいつもの世界が広がっています。そこへ帰り、もう二度とこの夢の世界へ来ることはないだろうということを少し寂しいとは感じましたが、でも帰りたくないともまた感じなかったのです。今回のフライト中にとある方からメッセージをいただきました。それが誰なのかを永久に皆さんにお知らせできないのは残念ですが、私は今後も全日空を利用した楽しい空の旅を大いに楽しみにしているとだけお伝えします。本日ファーストクラスの乗客は紳士が4名、ご婦人が3名、クソガキが1名の合計8名でした。その半分がスーツチャンネルの視聴者だったというから驚きです。ファーストクラスは満席、さらにビジネス、プレミアムエコノミー、カウチシート、エコノミークラスに至るまで全て満席でした。また3名のご婦人のうち、お二方は私の動画をご覧くださっていて、ファーストクラスのキャビンの中で私のことを有名にしてくれていたようでした。
降りるときには1名の元からの視聴者であったキャビンアテンダントさんを含め当便の CA さん皆様に YouTube での活動を応援していただきました。誠にありがとうございます。私にとって人生最後のファーストクラスの旅の終わりです。最高の思い出になりました。一生忘れることはないでしょう。エンジンの音を聞いて感傷に浸っていると何やら私の横でノイズキャンセリングイヤホンが暴走しています。あああんなところまで行っちゃって、でも開けっぱなしにしていた2人引っかかりました。あよかったと思ったのはつかの間、ああ入っちゃったよ。これは知らないふりをして降りることにしました。お急ぎのところ恐れ入りますが、ベルト着用サインが消えるまでシートベルトをお締めになったままお待ちください。今回の旅でも私はたっぷりお金を使いました。安いといっても往復はファーストクラス、現地ではスイートルームに2泊しました。そしてまあ大したものは買ったり食べたりしてはいないかもしれませんが、それでも値段を見ずに物を食べたり飲んだり買ったりしました。こういった旅行は今までの私の18年間ぐらいの人生でほとんど送ることはできず、18歳から21歳までのこの3年間に軒並み経験してきたようなことです。私は今回の旅行はちょっと一区切りつけてもいいかな、そんなところまで行きたいような気がしています。お金を使えばいろんな楽しいことが経験できます。これは紛れもない事実です。だからお金を使った旅行をするのはいいことだと思いますが、でも最近そういったことも随分経験し尽くしてきた、そういうところまで来たんじゃないかと思いました。だから今度の夏は、本日は2020年の日付変更線を越えましたから7月の8日になっていますが、ちょっとお金をかけずに楽しむということに立ち返ってみようと思いました。この夏視聴者の皆さんにお楽しみいただきました日本一周旅行、これはこのような経緯から制作しまた楽しんでいただいたものであります。今年の夏、自分の旅行に予算を設定するということをしました。そしてその予算は非常に厳しめになるように作りました。これは本当に厳しく、久々の私の身には結構応えました。しかし視聴者の皆さんはそれを応援してくださり、私もまたその厳しい予算の中で旅を楽しむという経験がまだ自分にも全く問題なくできるということを確認し、そして最後にはとても清々しい気持ちになったのを覚えています。2019年の夏に実施した日本一周旅行、その動画はもうすべて出し終わっていますが、その根幹的なところは今回のハワイ滞在中と帰りの飛行機の中で決定しました。ですからぜひそれらの動画をこの動画の続編と思って皆様にお楽しみいただければ大変幸いです。ベルト着用サインが消え、いよいよ降りる番が回ってきました。ファーストクラスの乗客として飛行機に立ち入るのはこれが最後です。ただ皆さんに念のためお断りしておきます。世界にはまだまだファーストクラスを超える、全日空や日本航空のサービスを上回る高級なサービスをする航空会社があります。例えばシンガポール航空ではスイートというファーストクラスを上回るサービスを実施していますし、エリハド航空ではザ・レジデンスというもう全く想像も及ばないようなとんでもなく豪華なサービスがあるそうです。私はそういったものには今後も乗る意欲があります。それは今のファーストクラスをさらに超えるものであって、そういったものはまだ私自身経験していないから何もコメントすることができないからです。ですからぜひ今後も高級な飛行機の客室については皆さんに紹介するつもりがあります。またそういったものが増えた際には、世の中に新しく生まれた際にはまた皆さんのご覧に入れることがあると思います。ぜひその時を皆さんも心待ちにしていただければと思います。ファーストクラスを最後降りて、機内でご一緒した貴婦人と一緒に空港の出口まで行きました。私は帰り京成のアクセス特急で帰りましたが、その方はどのように東京まで行かれるんですかと伺ったら、運転手が空港まで来るんです、そのように教えてくださいました。世の中にはこんな人もいるのか、最後にとてもいい勉強になりました。ご視聴ありがとうございました。